というわけで、たまきかとのセルドバッテのエンターテイメントのキャッチャー、今回はつまずって限界突破チャレンジやってまいりたいと思います。今日はね、いつも通りの題でございますんでね、いつも通りやってまいりたいなと思います。それでは本日も限界突破目指して張り切ってまいりたいと思います。ドンペラでやる、具体的にこのサテチャレ終わったらもう次はレベルアップできるんで、比較的楽な台ですね。このサテットに入るのか、ジャックチャンスいってもいいで、スリーガッツボリージャックチャンス。幸先よしだ。さあ、まずはどこ入る？おー、つかなー、おー、つかなここなんかボールの出が悪いから、ジャックポットチャンスでもう一回いったら終わるかな。ちょっとひどすぎワロだって感じなんで、バンバンやるよ。そのポケットに入るのか、惜しい。いきます。さあ、そいや、あい、そいや、少し球が出るようになってきました。このポケットに入るのか、それ受け悪くない、悪い、悪いか、悪いやつ。いきます。やってまいりましたね。さっきバンパー地獄やったんで、今回は頼んますわ。いいよ、ナイスバンパー、ナイスショットちゃん。じゃあそういうことで、まあおそらくラストかな。ああ、ワンロードはやめてよ。おお、ちょっと危ねえな。そういうの良くないっす。とりあえず2ラウンドは突破したいよな。3ラウンド目くらいまではまあしゃあないかな感ありますが、あ、ここら辺は、さあ次からやな。
回突破。バイバイ。さあ、パンパン張り切ってこう。張り切らない。やばい、やばい、やたんでね、これにてエンディングとしたいと思いますわ。これ尺足りないと思うからここでボーナスステージを挟むというパターンで、じゃないとね、ちょっとここの台がさほどよろしくないかなっていう感じなんで、はい、ホップストップ、来ない。これ来てもらいたいが来ないか。うわ、ダメなやつ。そい、ステップ、はい、ジャンプ。そいやー、さあ120枚で、通過か、通過ないか。それでは今回クイーン陣を使い付けありがとうございました。お疲れー。限界突破、バイバイ。さあ、パンパン張り切ってこう。張り切らない。やばい、やばい、やばい。